こんにちは。のんべい夫婦の妻、海子です。私たちはハスラーで車中泊をしています。今回は冬の醍醐味、焚き火のやり方、片付け方についてご紹介いたします。初めて焚き火をする方、リーズナブルにキャンプをしたい方の参考にしていただけると嬉しいです。旦那さんが遅れるので先に一人で準備をしておきます。荷物がやばいです。待機列にカートを導入しました。で、最初大きいかなと思ったんですけど、2人分の焚き火の材料と料理の材料と椅子とかテーブルとかそういうものを積んでちょうどいい大きさでした。で、本当に動かしやすくて、女一人で片手でもスイスイ動かすことができるし、凸凹道でも全然影響がなくって、少々高いんですが納得の買い物でした。うっそうとした曇り空、気温は7度、絶好の焚き火日和です。まず薪関連の道具をご紹介します。薪には針葉樹と広葉樹があります。針葉樹は火がつきやすい、だけど燃えるのが早い。広葉樹は火はつきにくいけれど一回つくと長く燃えます。なので最初は針葉樹で火をつけて、広葉樹で長く焚き火を楽しむということが多いです。この薪は Amazon で購入しました。段ボール1箱6キロで、長さ17センチぐらいの針葉樹と広葉樹が20本ぐらいずつ入っています。それから真ん中には焚き付け用の細い針葉樹の木も入っています。手斧の長菜です。薪を割って細くするときに使います。ホームセンターで1500-1600円だったと思います。斧が使うときに安全のために使う革手袋です。ダイソーで550円です。これは薪割り台の代わりにダイソーで買ったベニヤの合板なんですが、これは全然使えませんでした。薪を買うには Amazon などの通販を利用する、ホームセンターで買う、キャンプ場で買うなどの3通りがあります。一番割安なのはキャンプ場ですけれども、売り切れてしまっていることもあります。で、通販は好きな時に買えるのがメリットですが、割高ではあります。ホームセンターは 3,4 キロで700円前後で売られているので、もしアクセスができるならとてもいいと思います。火をつけるために必要な道具をご紹介します。まずは焚き火台です。いろんな形のものがありますが、上に焼き網が乗せられるタイプの形を選びました。コンパクトに収納できて、下のトレイで灰も受けられて便利です。風よけはあった方がいいです。100均のアルミのレンジフードなどで代用したりもしたんですけども、軽くて風に飛ばされてしまったので、ステンレス製のしっかりしたものを買った方がいいです。高さは5、60センチは欲しいところです。チャッカマンとライターは事前にちゃんと火がつくかどうか確認したいところです。寒すぎたり風が強すぎたりするとつかない場合があるので、一応マッチも持参していきます。焚き火の熱が地面に当たらないように、焚き火シートとバーベキューシートを地面に引きます。焚き火シートのサイズがやや小さいのがちょっと残念です。炭を扱う時には革手袋をします。なくてもいいんですが、初心者にとってあると便利なものが着火剤と割り箸です。割り箸は折って焚き付けにして、袋にも火をつけて燃やします。次に火を消すための道具をご紹介します。こちらのダイソーのオイルポットですが、私は火消し壺として使っています。炭は基本的には水をかけるのではなくて、火消しポットに入れて蓋をして空気を断つことで火を消していきます。これぐらいの大きさでもソロキャンプや2人キャンプなら十分です。時間がないときはバケツの中に水を張って、その中に炭を入れて鎮火させます。
日本単独野営協会さんの動画でアルミホイルを使った片付け方が紹介されていました。まずはアルミホイルの四方の縁を立ててトレイにします。そのトレイの上に焚き火台の灰と炭を落とします。そこにバケツの水をそっとかけて水に炭を浸します。火が消えて冷めたらアルミホイルでくるんで持ち帰ります。自治体によりますが、アルミホイルと炭は燃えるゴミに出せるところが多いです。食事のための道具を紹介します。ダイソーのミスティは今回はホットワインを作ったり熱燗をしたりするのに使います。ホットサンドメーカーは鉄板の代わりにお肉を焼くのに使います。セリアのモンタージュケースにはお箸やお玉などがまとめて入っています。ミニコンテナボックスには調味料や食器などを入れています。ダイソーからついにスキットルが出ました。蓋がなくさないようにつながっていてとても便利です。ここには醤油だけですが、ホットワインを作るためにシナモンやクローブなどを入れています。ふるさと納税の返礼品でいただいた鹿児島県枕崎市のハンバーグと黒毛和牛をいただきます。では実際に焚き火をします。バーベキューシートと焚き火シートを地面に敷きます。焚き火台を組み立てていきます。焼き網は半分に折れるようになっているので、薪をくべたりするのにも便利です。風防を立てていきます。端にペグがついているので、これを砂の中にしっかりと差し込みます。ランタンスタンドもダイソーです。今回は4本のうち3本の芯を使います。それでは薪の準備をします。薪の木目に沿って刃を当てます。刃を薪に食い込ませていくのですが、刃は薪の上に当てただけ、
薪の下の方を薪割り台に叩きつけて、その反動で刃が木の中に自然に入っていくという感じです。なかなか入らない場合は薪で斧を叩きます。薪割り台が柔らかすぎて全然手応えを感じません。いよいよ火をつけていきます。まず着火剤をのせます。日が暮れた頃、旦那さんが合流しました。
ハンバーグを投入します。後日ニトリのカッティングボードを巻き割り台代わりに使ってみました。巻き割り台代わりに十分使えます。最後までご視聴いただきありがとうございました。励みになりますので、動画を楽しんでいただけたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。